はい、ボーグジャパン松下洸平です、これから撮影始まります。ドキドキします。普段着れないような服もたくさん今日着させていただけるということで、似合うかどうか心配ですけど頑張ります。色気とかセクシーっていうことに対しては割と敏感でなくてはいけないなと僕も思いながらいつも仕事してます。セクシーっていうのはきっと自分で作っていくものだと思うんですけど、色気っていうのはそうではなくて自分自身では作れない、なんかこうその人から漂うものだから誰かが感じることだと思うんですよ。長年の生きてきた時間や誰人との出会いによって自然と熟れていく感じというか渋みを増していく感じっていうのはすごく魅力的だし、それはなんか時にすごくエロスに直結するし、ラーメン屋さんとかで女の人が一人でラーメン食べてたりすると僕なんかちょっとドキッとするんですよなんだろう、なんか気になっちゃうんですよね。かっこいいなと思うんです。飾りのついたものよりももっとその人のナチュラルなところを見た時にドキッとする。どんな人なんだろうとかつい目で追ってしまうっていうことだけでも僕の心は揺れてるはずだから、奥ゆかしさの中にふと野生的な人間的な魅力を感じた時にどうしようもなくこちらが色気を感じてしまうっていうものが僕の考える色気。自信のある人はセクシーですね。努力だと思います。そして自分のことが好きでなければいけない。鏡をよく見るようになりましたね。で、自分の顔や自分の体をよく見るようになりました。変わっていく自分だったり逆に変わらない自分にイライラしたりとか、そうやって自分のメンタルとも向き合ったし、これからの時代はもっともっとオープンに自分の性やセクシャリティの部分に関しても受け入れられる時代になってきたからこそ、これから30代後半に向けて自分自身がどういう風に色気をまとっていけるかどうか、そうなった時になんかオープンでいたいなと思いますね。無事に撮影が終わりました。インタビューも終わりました。ありがとうございました。自分でもこんな表情するんだとか、自分の体ってこんな風になってたんだって、なんか自分でもいろいろな発見があった、すごくいい経験をさせていただきました。いい写真がきっとたくさん撮れてるはずなので、皆さんぜひご覧ください。よろしくお願いします。